はい、というわけでどうも皆さんこんにちは、コインでございます。今日もゴーストオブツシマ続きからでございますね。で、前回こちらね、やると言ったが、あれは嘘だあれは嘘だ。なんかね、いろいろこのサブクエやってたら、ね、なんかこっちの方からグーって来ちゃいましてね、近くに来ちゃったんですよ、ここだから。ここやる、こっからこうやっていくわ。でね、なんか村から情報がありまして、雅子殿がね、こっちの方、ここだ。ここを走り回ってるっつうんでね。まあ後で行くしかないんだけど、大変だな。遠いな、ここ。遠いよ。遠い。まあとりあえず、目の前の村人と話していきましょうかねっていうところですね。これじゃ勝ち目はね。でもなんとかせんや。わしが。アザモウラを取り返すためお力添えを。任せろ。村の中の者が危うくなるぞ。猛虎は年寄りを痛めつけてるんです。ある捕虜が逃げた罰として。ある捕虜痛めつけて何になる。で、どこに捕らわれた。一人は神社、あとの二人は家の中に。いかにして入り、門は開かぬぞ。正門の近くに隙間が、子供が通れる大きさです。俺が忍び込もう。肩がつくまで隠れていろ。なるほど、その程度の隙間なら入ってみせると。もう一仕事。いやでもさ、この大鎧を着た上でさ、子供のしか入れない隙間に入るって化け物だよね。ん？てかあそこいる？敵。木だ。ただの木だった。よし、じゃあ、もうその隙間から入るか。神社と家の中ね。とりあえず行こうか。すす。さて、やっていくんだけど。いやいや、一騎打ちはできんだろう。一騎打ちはできんだろう。闇討ちの速度もさ、上げていかないとちょっときついね。これ門開けられるのかな。開ける。これさ、開いてたら猛虎も気になるだろうね。あれ、あそこの門閉めてなかったっけみたいな雰囲気絶対なるよね。まあいいか。で、これね、地獄民やってる間も早く歩けるなっていう、すみません、今。ちょっと。失礼、誰か噂してみてた。くしゃみが出ちまった。さてさて。とりあえず、そこのやつやるか。後ろから。失礼します。やばいやばいやばい。隠れろ。しっかり隠れていこう。しっかりね。もうずーっとこの状態でいいと思わない？この状態でさ。なんとでもなるよね。お、物資物資。よし。うわぁ。うわぁ、そこでいじめられてんのか。なるほどね。どうぞ、はい。見てみる。ちょっとアイテムで、これ爆竹は持ってるんよ。爆竹でもさ、なんか切り替え、これ遠距離だよね。あー、ちょっとやっぱ中からじゃ無理なのか。さて、どうするかだにゃん。まず数を減らすか。とりあえず周りから攻めていきましょうか。この辺消せそうかな？消すとかさ、もう言い方が、暗殺者のそれになってきたな。まあ、やってることは暗殺者なんだけど。うわ、めちゃくちゃいるじゃん。あそこにもいるのか。うわ、すげえな。そうさ、あれ。裏から。
はい、闇討ち、闇討ち。え、見つかってないよね。やべやべやべ。鈴。ないのか。あれ聞かないのか。なるほど。さてどうしようかね。物資回収。これいけ。いやー見つかるよな。すっと見つかっちゃうよな。ちょっと後回しにするか。さて屋根の上とか行った方がいいかな。家の、ああそこだな。あそこでもやってんだよな。ちょっと投げ、投げ、投げ物で、こやつか。気づいてくれたのは。やれるか。いや厳しいねこれは厳しい。いけるか。あ、走っていっちゃった。やべーやべー、ビビっちゃって何もできない。ちょっと屋根の上登っちゃえば OK。 さてどうしようか登ったもののどうしようか。いや、弓矢いけるか。いや、動くんかい、お前。よし。よし。キルした、キルした。集まってんね。集まってるけど。まあ、何もできんのかな。はあ。闇討ち。場所悪い、場所悪い、場所、場所悪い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 。大丈夫か。え、バレてる、バレてるんか。大丈夫だよ、見失ったよね。よしよしよし。いやーちょっとずつでも数減ら、あっちに、あっちにはぐれ者がいる。その距離飛ぶ飛ばないでしょ普通。化け物だな。うちの酒屋は化け物だぞ。いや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 。テロピスパーシャル。よしよし。よしよし。さて。いや、結構人数いるね。そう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 。さあさあさあ。諦めてくれ、諦めてくれ。諦めて。体調か？もしかして。いや、なんか気にされてるな。やっぱ体調はちょっと違うな。気にする度合いが長い。そうすると、鳥持ち、玉、どうしようかな。バレていないんだったら弓で狙ってもいい気がするな。急に死んだ急に死んだらそうなるわな。急に死んだらそうなるわ。私もそうする。
うどくくちゃはるたはるちん闇討ち吹かせぬぞそんなもの。やるねさすが隊長。おいだが闇討ち一打で死ななくてもよし月の方。あそういえばねあの風の方をね前回こそっと終わった後やっててね得得しております。まあ槍じゃないけど槍に対する特攻なんでよいしょそんなに使わないんですけど、あそんなに使わないというかめちゃくちゃ使うのか。大丈夫来ない。あお前敵かよいしょ。はいはいはい、よし。クナイは持てないか。クナイにしとくか。あ、ていうか、ここに、あれさっき村人いなかったっけ。あ、いや、屋外だからいねえのか。まあいいや。行きましょうか。いや意外と、サラサラサラっと倒せるね。いや、私、暗殺者の才能が、開花しつつあるかもしれん。あっちにもいるんだよな。神社にもいるっつってたよね。よし、あそこにいるから。え、さすがに見つかってる。とりあえずこいつやるか。ほい。見つかっちゃった。どうしよう、トルケン。どうしよう、トルケン。どうしよう、どうしよう。ふう。どうしよう、どうしよう。やってる間に数ちょっとずつでも減らしとくか。2階にいるんだよな。なんか登れそうじゃないこれ。2階チョコ行けそうだな。行けるな、多分。マルチェラ。はい。す。三。よし。いや、割といいんじゃないか。どんどん闇打ってこ。闇討ちてえな。なんでこれ下にいるんだよ。なんで下にいるんだお前ら。分かってるね。大丈夫か、助けに来たぞ。近くに敵がいちゃダメか。 OK 全滅させてこよ。闇討ち。はい、よし、君も闇討ち。おい、そしてあなたも闇討ち。はい、3。よし、じゃあ物資を回収して。いや結構な人数キルしてるぞ。キルポイント溜まってきたんじゃないかこれ。おい大丈夫か。逃がしてやる。さあ気をつけて帰りな。もう安全だ。タカという鍛冶屋のようにわしも殺されるかと思いました。いやタカ生きとるで。タカは村から逃げた。安心しろ、しばらく身を隠せ。ああれか、タカがいなくなったからこういう感じになってたのか。で門を開ければまだあるんだよな。さて門を開けるか。どっか、え、何もない。よし、いやいるなそこな。あっち側かと。よし、あそこにあるね。でこの建物の中にいるのか。よし、
じゃあ建物の中入るか。どこから入れんか。入れそうな気がするんだけど。ダメか。いや、そこにいるんだよね。あ、いや、いけるいける。いけるぞ。どうしよう。静かに殺す。静かに丁寧に殺す。よし。さて、まだいるはずだな。百姓、そこら辺にいるのか。どうすっかね。背中からやりてえな。酒井殿も慣れたものだな。お前何を見てるんだこれ。何を見てた今。はいはい、酒井殿慣れたな。だいぶどんどん闇打ってこ、どんどんやってこ。勝つためにはな、大事なんだよこういうこともさ。あそこにいる。いけいけいけ、やっちまえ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 。はい。いや、しかし誉れもクソもねえな。社会人だいぶ血濡れてしまったようだな。であっちが門開け、うわいっぱいおるやないか。あーなるほど、あそこに弓兵がいるな。となると屋根の上からスナイプするのが良さそうかな。弓兵を潰すのがいいよね、先にね。バレちゃうとめんどくさいから。届くか。あ、届きそう。私の腕前でもいけるかな。おい、オッケー。天才か。素晴らしいな。さらにこの調子でいけばあそこのやつもいけるんじゃないか。はい。あ、ソボタン。ソボタン。あ、なんかみんな。ナルソルターバン。闇討ち。どうしようどうしよう。はいはいはい、はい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 。あ、まだ。はい、ショット。待て待て待て、2階行かなきゃ。2階行かなきゃ。2階どうやって行くのこれ。2階どうやって行くの。2階2階、え、2階2階どうやって行くのこれ。ごめん、2階どうやって行くの。2階どうやって、2階どうやって行くんだこの建物。やっちまったー。どこから、最初からってちょっと嫌ですよ。どうなってる。あ、ああああ、なるほど。ここの人たちは殺した後か。んじゃあ行くか。2階行っちゃった方がいいのか、そうすると。どっからか2階行くしかないね、先に。どこから。やめろちゃ、やめちゃ、やめちゃってくれ。いや、いるんだよな。ここどうやって2階行くんだろう。建物の作りが分からん。あ、入れる。え、2階行く、あれなくない。どういう作りしない、これ。から2回行くのこれ。とりあえずやめてしとくか。はい、チクリンチョ。はい、おやすみちょ。ああ、ここか。これ大丈夫か。
鳥持ち玉にしとくか。ペタッ。よし。はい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 。ほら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 、さっきとは違うんだぞ。待たせてしまった。意外とゲームオーバーなんても優しいな。殺して記憶がないやつまで殺してくれてる。村大阪、いかにも猛虎の掟を受け入れねば村の者を皆殺しにすると脅され、ほう、諦めるところでした。よくぞ耐え抜いたな。安全になるまで隠れていろ。隠れていろ。村のクスシも神社で猛虎に捕まっているはず。頑固者なので怒りを買っておるかも。なるほど。ここ出られんか。となるとそこ開いてなかったっけ。確か仲間がどんどん殺され、次は足の番でした。そうかい、大変だったな。だが大丈夫、この酒井様が来たからにはもう一安心だ。飛べ。飛ばない、間違えた。飛ぶ。ん、これこっちに飛んで、これを待ってる家族がいるんだ。こっち飛んで、これで物資ゲットじゃない。よし、ブシゲット。さて、さらに上、これこっちか。敵だけだな。あと神社にいるんだっけか。確か神社にいるとか言ったはず。この中に、あれ？なんか、なんかいるよね。あそこにいるわ。助けとくか、一応。え？これなん、あー！え、何これ、とりあえず開けちゃっていいの。あ、普通にいいんだ。安心するな、行け行け行け。じゃあこいつらも解放するんだな。オッケーオッケー。よし、解放します。さらに、扉を開けるわけだな。大丈夫、オッケーか。よし。あ、まだか。で、開ける。オッケー。武士か。あ、武士武士。よしよし。で、そこの戸も開けちゃうと。いや、だいぶ進んできたな。で、村人を救えと門を開け、隊長があと2人いるわけだな。オッケーオッケー。あれが隊長か。仕方ねえ、隊長遊び行くか。隊長のところにな。いや、あれ、そこにもいんのか。あー、なるほど。うわー、どうしよう。となると、スーツじゃなくて爆竹にして、いや、これ上からやるか。爆竹でおびき寄せて上からやめちしよう。これ登れない、この隙間。ダメだ、酒井さんがなんか謎の挙動をしてしまう。よいしょ、上登って、あとはまたさらに上登れねえ、これいける。よしよし。めっちゃ脅してる。爆竹がどれぐらいの範囲まで呼び聞きをせけられるかだよね。これいけるか、この辺。おお、行くね行くね。やめ撃ち。はいはいはい。おい、おい、よし、よいしょ、おい、はい、三、三、三、よし、隊長、はい、で、おいしょ、主殿一戦やっちゃう、主殿一戦、はい、はい、はい、よいしょ。
たい。はい、よっと、はい、はい、ちょっと隊長2人、隊長2人、隊長2人いる。取り持ち玉、よし。取り持ち、取り持ち、取り持ち強いね。結局取り持ち最強だから。んで区内にしちゃって、エンエンド父さん、ほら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 、よいしょよいしょ。 OK、 隊長を2人倒した。で、村人を殺される前にやらんと。村人、村人大丈夫か。はいはい、よし、全員か。意外と倒せたな。あと神社、あ、てか、なんかいろんなとこに点在してるな。とりあえずここで囲われてた。あれ？囲われてた人はどうした？逃げたんか？いや、あそこに誰かいるな。ん？あれってあれか？村長か？あ、あれ村長か。あれ村長だ。よし、まあそしたら大丈夫で、あと扉開けられるんじゃないかな。この辺に扉あるっしょ。物資、物資、物資、これ使えっつってるな。使い言うてはりますな。カーンって鳴らさないのか。出張柱が邪魔で見えん。よし、どうしようどうしよう、どうしようどうしよう。入れ替えになっちゃったよ。おい、どこ行くんだよ。おいおいおい、帰ってこい、下にいるぞ。ほら、お前が判断遅いから、そうやって仲間が一人死んだぞ。で、風の型、そう、風の型覚えたからやりたいんだよ。はい、オッケー。まったく、やり兵のせいで今死んだからね。完全にやり兵のせい、完全にやり兵のせいだわ。やり兵があそこちゃんとさ対応できてれば、上になんか登らなければ、もしかしたら私に勝てた可能性もゼロでなかった。でも実際負けてるからね、しょうもないね。よし、んで、あとちょっとか、寺で最後だよね。え、誰もいない。嘘、そんなわけ。あ、ここじゃないのか。あっちね、はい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 、いるわいるわ。そしたら投げ物で鈴にしとくか。どの辺まで来るんだ、この辺来る。チャロー、チャロー、よしよし、よしよし、どこ行った？どこにいる？どこにいるんだ、私が、私がどこにいる？あれ、あいつらにちょっとバレてるな、ちょっとバレてるな。となると神社の中やられちゃうから、なんか裏から登れるとこあるんじゃない？これ。登れ。登れないか？さっき登ろうとして見つかってんだよな。さて、どうしたものか。これ、弓？弓でいけんじゃないか。
オッケー、弓の腕前上がってきたんじゃないかな。なるほど、サブライ。やべ、見つかったかも。はい、闇討ち。おお。刀兵にはこれですわ。石の型、石の型。はいはいはい。そこに槍兵が。待て。よしよし、間に合った。闇討ち。危ねえ。ギリギリやないか。逃がしてやる。危なかった。区内の判断ができてよかった。手当てしろと言われたのですが。断ったのだな。しばらくここに隠れておれ。命を出す者が死なねば村は平和になりません。奴は村長の家におります。ん？ありがとう。奴は村長の家におりますと、どういうこと？村長の家行けっつうの？あそこになんかあるわ。なんかついてる。もうこの隊長を探せ。オッケー、隊長とやれ。一騎打ちか。もしかして一騎打ち？侍か。イエー。よくも民を苦しめたな。もうこの掟に従えばこいつらは苦しまずに済む。愚かな嘘をつくな。死をもって償うがいい。その首俺が切り落としてやる。なるほど、バトル始まりそうだな。これもうこの隊長ともあるんだ。お、なんか口周りにすごいのついてる。強そうだ。ただ物ではない気配が漂ってる。切り捨てるか。はい、はい、死ね、死ね。やるな。水の型になってない。はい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 。三三。何を言ってるんだ。はいはいはい。はい、痛い。ナイスキック。さすが春のり。よいしょ。はいはいはい。死点一戦。ああ出ない。ラジオ自然一戦でやっちゃうから。はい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 。ほい、えい。ああ、ちょっとガードでカウンター入りてえな。はい、あカウンターが入らん。ほいよ、よし来た。オーケー、かっこよく倒した。ふぅ、あと8人隊長倒さないと月の方得できないのか。かっこよく決めなかったんだ。ただただそれだけだ。ブシブシ、これだけか。村の旗を立てろ、任せろ。いや、意外と熱い戦いでしたな。アザモをかい、アザモだっけこれ、どこだっけこれ。村解放したってことでええんか。お、ノブやるな。もう一仕事。
完了です。いや、思ったより上がらんねえ。活力のゴフ、体力が中で増加するか。これつけたいな。あ、これ行くか。すぐ近くじゃん。これやらねばならん、やらねばならなる前、ここだろ村に。お前か、酒井様、よろしいでしょうか。話があります。ビクビクするな、言ってみろ。ああ、何事だ。ここではお話できません。こちらへ。いや、怪しいなお前。兵衛と申します。この店の主。何か買ってもらいたいのか。いいえ、別荘もありません。なになになに、なんじゃなんじゃ。ここでいいでしょう。誰にも聞かれません。何をか申してみ。村の春男がおかしなことをしているようで、日が沈むと村を出てそのまま夜明けまで戻ってくる。めちゃくちゃ怪しいね。それ怪しい。夕べ後をつけたら墓所の近くにあるあばら屋で野党と会っていました。野党だと。それは気になるな。あばら屋を見つけ企みを暴こう。そうしよう。新人とは。春男何してるんだ一体。春男、よく話してくれた。とんでもございません。 OK。 んじゃあ暴れ屋にまず行くかっていうことだね。じゃあ移動しよう。ああ、あれが暴れ屋か。いや、途中で暴行に襲われたりしたけどさ、なんとか無事着きそうだね。ノブはどっか行っちゃった。ノブどっか行っちゃったら、とりあえず自力で行くわ。なんか、呼んでもたまに来ない時あるんだよね。なんか場所が悪いのかね。ノブが入れないようなとこがあるのかもしれん。ここが、例のあばら屋か。物語を進める。ハルオとやらはここで野党と会っておるそうだが、人はおらぬか。なんじゃ？調べてみよう。晒しぬのか。わずかに血が。おそらく朝出だな。うんうん。誰かかくまっとる。食いもんじゃ。誰かの飯。食った卵とかぼちゃかな。なると近くにいるんじゃないの誰か。いや、特に気配感じられん。他には何かないのか。何かないか。これはなんか夜やりそうだな。と、どう。灰が多いな。幾度も火がつけられた。なるほど。これは確かに怪しいな。一度隠れて。春尾や野党が戻ってくるのを待ってみるか。なるほど。隠れて見張れ。どこ。あ、そこ。あはは、ちゃんと草むら隠れんのね。オッケーオッケー。夜にならんと来ないのかな。村からは無事に出られたか。ああ、だが猛虎兵を見かけた。俺たちを探してるんだ。急がなければな。で、何を持ってきた。神社の御神体。おお、そりゃいいな。猛虎に奪われなくてよかった。早く埋めようぜ。え、何をやってるんだ。いや、透明、どこに運ぶつもりだ。誰か来ないかよく見ておけ。ああ、まあまあ、そうなるわな。他の連中は隠れてる。何度か猛虎が小屋のそばを通ったが、今のところ誰も見つかってない。いや、まあ見つかってないっては大事よな。さささささささ。大丈夫かな。おい、聞こえたか。馬だ。ノブか。もうか。隠れろ。え、ああ、もうか。だからもうこから
そういう大事な品を隠そうとしてるってことなのかな。悪いやつじゃなくてさ。行くぞ。運が良かった。この前タモンが見つかったんだ。タモン。騎兵が増えてきたな。あの侍のせいだ。どの氷でも奴を見つけようと躍起になった。いっそみんな殺してくれるやな。そうしたいんだがな。大丈夫かな。全然あの気にする素振りが。街道から離れようぜ。タモンはどうなったんだ。アリ塚の上で貼り付けにされたんだよ。死ぬまで悲鳴を上げてた。そりゃひでえ。なるほど。まあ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 。だが私はそんなの関係ないからな。タモンなんて知らねえし。それじゃ早く済ませよ。何をしておる。ご神体を埋めることになるとはな。猛虎に持っていかれるよりはマシだろう。野党ではないようだな。そう、野党ではないんだよな。急げ。嫌な感じがする。これ見張れてんの。いまいちわかんねえな。見張れてる気がするんだけど。よし、これで安全だ。賊と話せ。いいの言っちゃって。やあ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 、皆の衆、坂一陣でござる。つけられてたんだ。あれ、例の侍だぞ。あなた様でよかった。野党からさような言葉を聞くとはな。それは誤解です。アザマ浦から猛虎を追い払われたそうですが、奴らが戻ってこないとも限りません。だから神社の貴重なものを隠しているのです。奪われぬよう。宝太郎、騎兵、大変だ。んどうした、みんな置いてきたのか。どうした、みんな死んだのかね。ちょっと小屋が見つかったんだ。みんな捕まったのか。殺されるぞ。敵は何人だ。数え切れないほどです。そんなに。戦える者は俺と騎兵が。ついてこい。他の二人は小屋の仲間を守れ。武具は手近な者を使え。よし、一騎打ちはしないのか。隠れる必要などない。一撃だしな。どうしよう、どうしよう。おう、なし。逃げればよかった。あ、あれって、おう、どうしよう。はいはいはい、さらに来るぞ。はいはい、もう戦えねえ。あ、どこにいんだ。はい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 、弱いな。どこ。あ、あっちにいるね。どうしよう、どうしよう。でどうしよう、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 どうしよう。おいしょ。はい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 、待て待て待て。なんか音が消えた。なんか音が消えた。はい、というわけでなんか消えた。音とかいろいろ消えたわ。急にびっくりした。どうなっとるん。びっくりしたな。とりあえずいろいろあって猛虎全員撃退しました。で、賊と話せっていうところで続きからやっていきたいと思います。これ、いや、もうあって、これこうやって、ここか。まあいいや。どうした。誰か深手のやつは。いや、お前らのおかげでな。俺たちじゃない、坂井様のおかげだよ。そう、坂井陣のおかげだ。感謝して。猛虎から逃げてきた者や家を失った者です。守っておったのか。そのつもりです。後で盗むため宝を隠したのではないのか。違います。金が欲しいのではなく、猛虎が去った後のことを考え人助けをしたいのです。ならばアザモウラに連れて行こう。あそこなら安全だ。
ハルオも最初からついてくればよかったのに。まあでも村の守りを固めるって意味では人数増えるのはいいことだよね。止まれ、野党どもが何の用だ。村には入れんぞ。違うんだ、こいつら野党じゃないんだ。入れてやってくれ。俺の連れだ。野党であろうともかくまってやってくれ。ですが信用できません。こやつらは猛虎と戦った。守りの役に立とう。そうおっしゃるなら門を開けろ。こいつらを通してやれ。すげえガチガチに門固めてるんだな。俺の言いようもありません。仲間を守ったように村を守れ。約束します。猛虎が去った後、宝の在りかを皆に知らせるのだぞ。もちろんです。信じてくださりありがとうございます。うえい、やるじゃんってなんかノブに言われたな。新人とは。なるほど。よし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 。お、波順の5分。敵を色の向き状態にさせると記録が 15% です。いや、いろいろあるんだな。ちょっとまあ待ちましょうか。おい、やめろ、ノブ。落ち着きたまえよ。ふう。というわけで、この村を奪還するので、だいぶ時間食っちゃったから、今回ね、この辺で終わりにしたいんですけど、とりあえず、未踏の地、ここ2つだけ行って、今日は終わりにしたいと思います。で、次回は、こちらですね。癒しの手からの、酒売りの約束ということでやってきてますんで、まあ、とりあえずちょっとここだけお付き合いいただければと。ちょっと移動しますんでお待ちくだされ。ここか、狐の巣か。狐、あれ、狐、あー、狐さん、どこだい。もうそろそろ鳥も飛んでたな今。こんなところに手合わせます。あー、あと6社ね。なかなかしんどい。まるまる LL。 お見事お見事お見事。これはまあまあだったな。そこまで難しくなかった。 OK。というわけで今日はこの辺で終わりにしたいと思います。で、次回ですね、またこの続き、今度、あ、なんだ？あ、ふみ、あ、あ、あ、なんかいろいろもらった。はい。で、続きからやってきます。ここですね。チェックしとこう。もう行くからちゃんと。はい。というわけで、ここまで語り私、コインでお送りいたしました。次回以降もよろしければご視聴のほどよろしくお願いいたします。それではまた次回まで。さよなら。バイバーイ。